お元気ですか ?6 月だというのに35度を超える真夏日が続いておりますね。今年の夏は暑くなりそうです。パンデミックでお天気まで調子を狂わせているようです。心配の種が尽きない今日この頃です。ところで、雨にまつわる歌をいくつか聴いているうちに、うんと思わせる曲が耳に入ってきました。 オーヤン・フィフィの「雨の御堂筋」という曲ですリズムのノリがよくなぜか元気が出てきますキュートな彼女のエネルギーによるところもありますが曲のリズム感面白さに惹かれましたそのはずですこの曲はあのベンチャーズの作曲したものだったんです 気づくのが遅い自分を恥じております。ベンチャーズといえばあのエレキギターのテケテケテで有名ですが日本の歌謡曲もたくさん作ってきたんですね。これも知りませんでした。ベンチャーズというのはアメリカ生まれのギター主流のバンドです。1959年にドンとボムにより結成され あの、ビートルズにも影響を与えてきたエレキのオーソリティと言っていいのでしょう。日本のポップスやロックにも多大な影響を与え、若者に熱烈に支持されてきました。アメリカではサーフサウンドの元祖とも言われているそうです。デビュー曲はブルーホライズンです。 オー・ヤン・フィフィは台湾生まれの歌手、1949年生まれ。1971年に雨の御堂筋で日本デビューを果たし、136万枚を売り上げました。1978年にレーサーの式場宗さんと結婚いたしました。 Love is over は今でもたくさんの人々に愛され歌われております。フィーフィーさんといえばあの野生的な迫力満点のヘアスタイル、そして黒の細身パンツ、キビキビした動き、パンチの効いた声、それらに私たちはどぎもを抜かれましたね。強烈な デビューだったと記憶しておりますではご当地ソングの一つとも言われております「雨の御堂筋」お届けさせていただきます「こぬか雨降る御堂筋」「心変わりな 夜の雨、あなた、あなたはどこよあなたを訪ねて、南へ歩く。本町あたりにあなたはいると 風の知らせを背中で聞いてこんな女が一人探していたことを誰か伝えてああ、る雨に泣きながら身を寄せて 傘もささず濡れて夜の一丁並木は枯葉を落とし雨の 歩道は寂しく光るあなた、あなたの影をあなたを忍んで南へ歩くああ、降る雨に泣きながら身を寄せて 傘もささず濡れて夜の梅田新道、新災橋と雨のほどは寂しく光る。あなた、あなたの影を